こんにちは。デモクラシータイムズ田岡俊二の徹底解説、今日も田岡さんにいらしていただいてお話を伺います。よろしくお願いします。トランプさんの抵抗にもかかわらず、どうもバイデンさんが大統領になることについては争いがなさそうですが。そうですね、もういよいよその準備をすることにも彼もそれは承諾せざるを得なくなりましたからね。でも面白いですよね、あそこまでなんか荒唐無稽な主張を公衆の面前で記者会見して言い合うっていう、本当に困ったもので、それで、皆さんよくご存知だと思いますけど、ネットの世界ではバイデンは中国に融和的で中国にやられちまうと、やっぱりトランプがガンガンやらないと中国が押し寄せてくるぞって、こういう論調があるんですけど。いや前ありましたね。 あれねバカバカしいのね。本当にもしもねアメリカ人の一部が言ってるようにね、中国が世界の覇権を狙ってアメリカをしのいでやろうと思ってるんであれば、むしろねトランプである方がいいわけですよ。だって彼がやってね、そのアメリカを世界から孤立させて、ね、国内を分断してくれればね、だからそれは覇権を狙っておるんであれば、それもトランプ万歳の話なんですよ。ところが実際はそうでもなくてね、結局トランプ氏が勝ったの分かった時には、外務報道官なんかもそれを歓迎するというのは祝意を表してます、バイデンがね、バイデンがね、それはなぜかったらやっぱりね、アメリカがぐちゃぐちゃになることは中国も嬉しくないんですよ実際は。そうなんです。だって中国にとってはね、やっぱり自分の輸出の最大の輸出相手だからあるし、それから融資投資も、相当やってますからね。そうですね。だからアメリカはその衰退すればね、それは中国にとって大損害で、しかもアメリカがそういうことになれば、これも世界の経済ガチャガチャですからね、だから世界最大の貿易大国である中国にとってはそれは嬉しくないから、だからむしろやっぱりバイデンが買ってくれてよかったなと、そう思ってるんですね。思ってるでしょ、多分ね。なるほど、まあ、確かにトランプさんは予測可能性がないっていうので、交渉相手としては困っちゃいますよね。本当に困るでしょう、で日本なんですけど、菅さんはバイデンさんと、電話で会談をしたということになっていて、その最大の成果のように新聞の一面になったりしているのは、尖閣は安保条約の範囲内であるからって言ってくれたっていうことなんですけど、これはどうですか。あれね、朝日は小さくしか載ってないんで、でも読売と毎日はね、一面トップに載ってるわけでしょ。トップになることなんですか。これね、本当にね、読売毎日も何も知らないんだなと。まずかったらね、あれはね、そう言わざるを得ないんで、尖閣の中の赤微章、黄微章という、岩礁がありますけども、あれがね、あれは日本の地位協定でね、日米の、米軍に対する提供施設なんですよ。米軍 のアメリカ海軍 の射爆撃の標的にずっと使って昔から。これ自衛隊とそれから海上保安庁なんかが作ってる、米軍の海上訓練区域の一覧表っていうのがあるんですけど、その中から取ってきました。これでも何でしたっけ、あれ本当大正島、とかそういう名前になってますよね。いやあれね、今でもね、しかし地位協定でもはっきりね、赤微章、黄微章という中国風の名前なんですよ、もともと。それを後で日本は大体なんかこう、これはどうも中国の領土だと言ってるようだという形で、大正島、空母島というふうに名前変えたんだけども、とか地位協定変えてないから、いまだに地位、正式の名前は赤微章、黄微章です。あ、じゃあこの訓練区域に出ているこの尖閣諸島って書いてあるこの3番目と4番目っていうのは、もともとアメリカ軍が訓練に使ってる。そうです、そうです。だからあれはまさに安保条約に基づく地位協定で、ここ決まってるわけだから、だからそれはもう当然安保条約の適用が範囲内で、もともと。そうなんですよね。だからね、今度にアメリカに行ったの今度は初めてじゃなくて、もちろん、ブッシュ の息子の段階、時代も言ってますし、それから他にもヒラリー・クリントンの、国務長官の時もそれ言ってるし、ずっと言い続けてるわけで、アメリカは。でそう言わざるを得ないんですね、実際地域協定 で提供施設なんだから。だからこんなものが成果であるわけがないんでね。でも なんでああいうしつこく毎度毎度こう念押しをしたがるんですか、日本政府は。いや、それ一つはね、当然のことながら、アメリカは無人島のことでね、中国と戦争なんかしてくれないじゃないかと、当然さ、誰だって考えるんで、なんかアメリカも逃げようとするだろうと、でだからこの安保条約の中でもね、これ
そういうことをあの両国でまあ共同防衛するということを書きながらね、うん、それはその自国の憲法上の手続きに基づいてやるんだと書いてあるわけで、うんうん、そうするとアメリカだって憲法上はね、うん、あの宣戦布告なんかするのはあの議会の権限なんです。そうですよね。でところがもう一つね、変なことに、アメリカでは大統領は軍の最高司令官であるということがあるんで、うん、だから最高司令官は軍は何をしてもいいんであってというなんか変な理屈になっちゃって、うん、だから現実にはあの宣戦布告のあの議会 のあれを経ずに戦争をすることがもう今ではアメリカは一般化してますけども、ね、それ結構問題になったこともありましたし、そうすると考えられるのは、はい、日本政府とか外務省がすごく心配しているのはその議会があんな岩のために、うん、そのなんていうか海兵隊とかを出してですね、米軍の血を流させるのかとかって言って反対したら来てくれないんじゃないか、その時に大統領権限で議会を無視してでも兵隊を出してくれるんですかっていうことを確認したかったってことですか。まあそういうことでしょうけどね、そんなこと、ところがね、あの軍の本音も出てるのはね、うん、あのガイドラインズ、あの日米防衛協力の指針ね、はい、あれの中にね、そのこういう場合にはこうしましょうというね、うん、その攻撃力でどうしようという結構詳しくあるんだけども、あの当初の防衛ね、うん、対する進あの進行防衛の阻止撃退、それは自衛隊が行うはっきり書いてあって、うん、それであの米軍はね、あの補完補給とか後方支援とかあの、ね、援助補完をするとかなんか書いてあって、これは明らかに米軍は表に出ませんよということはっきりあの日米防衛協力の指針に書いてありますからね。うん、だからやっぱりやらないでしょ。そうですね。おっしゃる通り、それはあれあの日本領の、ね、無人島のためにね、うん、中国と戦争するってバカなこといくらアメリカ人だってやるわけないんで。そうなんですよね。だから日本だけが国内で一部根強くなんか中国が尖閣を取りに来るっていう話があり、うん、これに対抗しなければならないっていうことに。なんていうんですかね、マスコミも乗って議論がされているんですけど、うんうん、とっても不思議です。僕本当にこれ不思議で、ね、日本人で、ね、多分、ね、もう戦争のこと考えられなくなってんだなと。つまり、ね、あのアメリカがその岩のことで戦争を始めたとすれば、うん、そうするとあの、まあ、例えば戦争になれば、あの例えば嘉手納ね、沖縄のああいうところから発信するとか、空中救助は多分嘉手納から出るでしょ、うん、それから横須賀とか佐世保とかやるわけだから、当然のことながらそれは中国は日本を攻撃する、だって日本的ですから、まあ当然でしょうね、はい、それからもう一つ、あのそれより前にまず日本はあの鉄のね 19% ぐらいが中国向けであって、うん、で香港も香港経由もいれば 24% ぐらいですから、日本の鉄の4分の1は中国向けですからね、うん、それはもちろん止まりますと、うん、それから戦争になればね、その実際はアメリカも中国もね、ひょっとしたら一番悪くなったら共倒れですよ。だってお互いに ICBM 持ってますからね。いや、そういう怖い話に、中国も98発 ICBM もアメリカに狙ってるし、アメリカは400発とか持ってますからね。うん、じゃ結局ガタガタになればそれは核戦争ですから。だからなんかちょっとどう言ったらいいのかな、日本のそのマスコミの、うん、その報道とかがちょっと、うんうん、なんていうかな、尖閣に公船が入るとか、うん、漁船がたくさんやってくるとか、そういうところに集中しすぎな気はいたします。この図はあの、うん、日本の沖縄風周辺 その米軍に対する提供水域を示した図なんですけど、うん、これを見てもその尖閣に仮に中国が攻撃とか言って、じゃあ日本で菅さんが言ってるみたいに、じゃあ米軍が表に出て対応しましょうかって言ったら、当然沖縄本島の大きな基地は爆撃されるでしょうし、横須賀、佐世保、岩国、うん、ああいうところは当然やるでしょう。だから、あのね、あの平和ボケの高派って本当危なくてしょうがないんで、うん、戦争のこと分かんないし、人で高派でワイワイワイ言ってると、もうまずい話ですよ。そうなんですよね。で、もっと戦争をたくさんやっていて自国の国民の犠牲をたくさん出しているアメリカの方がもうちょっと現実的なんじゃないかなっていう気はいたしますが、それはもちろんそうです、いたしますが、今度のバイデンはどの政権ではどうなるんですかね、その中国に対する姿勢っていうのは。
まあ、今って中国に対する姿勢はそれほど変わらないでしょう。うん、今は多分まずあのパリ協定、あの、はい、温暖化防止、あれは多分戻るでしょう。それからあのイランの核合意、うん、あるアメリカが温度を取って初めはやったわけだから、それをこうあのトランプが離脱した、うん、これはまあもう一回戻ってあのやるかもしれない。それからあとあの同盟諸国との関係改善、うん、修復をドイツもフランスもともするでしょうし、それから日本韓国にはね、あのトランプはあの駐留米軍経費の、ね、負担をね、あそうでした、韓国で 5倍にしろとかね、うん、日本でも4倍というあのポンペイが言ってますから、だから今あのそれはいろんな中でそのとにかくあの地位協定で払わなくていいもの、うん、それがあの2000何百億円今でも出してる、それ4倍にしろということで8000何百億円出せというようなことを言っておりましたから、だからそういうことまではね、いくらなんでも法外でね、もう、うん、あの同盟を崩そうとしてるとしか思えないようなことを、これはまあ、うん、あのやらなくなるんじゃないかというふうに思いますがね、うん、ただあの中国に対してはアメリカ国民全体が中国に対する嫉妬心、警戒心が強い、うん、それはちょうどね、あ日本はもう経験してるわけで、1980年ぐらい、うん、70年度末からあのジャパンバッシングというのが始まって、日本の車を見つけたら叩き顔を壊すとかね、すごかったですね、日本車の上に乗って、ね、本当にあのものすごいハンマーで壊すような画面がいっぱい流れてました。それから日の丸をね、ガソリンかけて焼くとかね、うん、だから一番ひどいのはね、あれですよ、僕はあのワシントンで車に乗ったらね、前の車がね、うん、ステッカーがバンパーに貼ってあるんだけども、その中に、ね、ニュークジャパン、日本を格好撃しろと、うんうん、そういうスローガンまでやってるのね、とにかく、うん、あの本でもあの迫り来る日本との戦争というね、うん、そういうあの戦意高揚の本がどんどん出てくるとか、あの頃は今の中国に対するよりも日本に対する方がもっと厳しかった。うーん、でも今現実にあのアメリカの中ではアメリカがこんなに国力が落ちてるというか、なんか世界の中の地位が落ちてきているのは中国のせいだっていう雰囲気、不満をみんなが持っているわけですよ。そう、前は日本だったんですよ、うん、もちろん。で今度は中国だったわけの話で、そうするとそういうところの中でいかにバイデンさんとはいえっていうかな、ね、それを乗り越えて、ね、じゃあ融和的にっていうのはなかなか難しいじゃないですか。難しいでしょう、そう考えられるのは。しかしね、うん、あれはオバマ政権はね、うん、かなり中国との対決を回避しようという、うん、いう方でね、うん、あの蔡英文今 の総統なんかはあの割とこう独立派みたいな人だから、うん、アメリカは相当警戒心を持ってましたし、うん、その前の馬英九総統はこれはあの香港生まれの人で、台湾生まれじゃないわけでね、で非常にあの中国との対立との融和策をやってる、うん、それをアメリカ一生懸命こうあの、うん、持ち上げてましたから、だからそういうのがある程度はバイデンにも残り、それから今度はあの国務長官になったブリンケン、うん、はい、あのブリンケンですか、ね、あの人もあの頃はあの国務副長官でしたから、ね、だからそういうオバマ的なあの判断の威圧をつくかもしれないけれども、うん、しかしそれよりはやっぱり国民がやばされたらそれの方に乗っかろうという方が多分強くなるんだろうと思いますがね、うん、そう、どういう手があるんですかバイデンさんとしては。だからあの、ケリーをわざわざ気候変動大使っていうのに選んでパリ協定にを作った人ですよね、まあ、ケリーさんの方はね、だからそこへ乗り込んでいって自分たちがリーダーとなって地球温暖化対策をやると、もう産業もそういうふうにするっていうふうになるんだと思うんですね。そうするとこれは中国も一緒にやってくれないと効果はないわけですよね。すると中国とまあ、どこかで協調してやっていかなきゃいけないし、イランの核合意もあんなめちゃめちゃになってたイランをもう一回こうおなんていうかしら、まあまあと言って何か取引をして元の合意に戻さなきゃいけない、そういうふうになってくると世界協調の路線に乗ってくるわけだから、はいはい、ここだけ中国に対して何か強い姿勢で臨むといっても難しくはないですか。だからでもまあ例えば関税ね、うん、あれだってアメリカにだってかけてる中国に対する関税があれは協定違反だということは、うん、WTO が言ってますね、WTO なんか言ってる、だからアメリカが非難してる、うん、それ、まあ、トランプは全然ほったらかしたんだけども、うん、まあ、それにもある程度は、うん、まあ、国際協調である 程度は従って、そのよほどむちゃくちゃなその制裁なんかは、まあ、
辞めるということになるかもしれませんね、うん、そうすると投資とかはどうするんですか。なんかだから今ですとそれこそファーウェイをどうするかとか、うん、あるいはTikTok をどうするかとか、なんか面倒なことをトランプは残して辞めるわけですよね。 それはどうするんですか。しかしね、アメリカのね、本当に発展を考えれば、うん、むしろ中国の投資をどんどん入れてね、うん、やらなくちゃ経済発展しないわけですから、うん、だから分かってればそうするんでしょう。だからブリンケンなんかどうかなと、彼なんかむしろ非常に正統的な外交官だと思うんですよね、うんうん、彼はお父さんお母さんは2代人でニューヨーク生まれで、で彼は僕は結局お母さんが離婚してパリに行ったので、うん、もうお金持ちなんです。でパリで結局今度は有名な高校、パリのフランスの名門高校を出て、それからハーバードで、ハーバード、それからあれコロンビア、そこで博士号を取ってと、で弁護士を開いて、すぐ、間もなくも政界に入ってきたというエリートの塊みたいな人だから、だからそんなにむちゃくちゃなことはしないけど、でも根がユダヤ流の人だから、うん、イスラエルと融和的かもしれない。そう、イスラエルとはそうです。だからね、彼ね、2003年にイラク攻撃をアメリカした時、うん、あれも大失敗なんだけど、彼はその時積極的にやろうやれやれ、それからシリアでね、反政府活動をアメリカが煽り立てて、それでいろいろ反政府派を手こ入れしたわけです、うん、ところがあそこでおかしいことに本来軍がね、うん、反旗を翻してくれるだろうと思ったわけですよ、うん、シリア軍がとか、それが起きなくて、うん、そうでしたね、でむしろなんか固まってましたね。そうです、固まってんで、半島の制圧始めて、うん、それでだから反政府軍というのは結局ね、あれだけになったんですよ、アルカイダ、アルカイダ系のものが反政府軍だったって、うん、それに援助する。そうするとね、アルカイダばっかり、アルカイダ援助するのおかしいじゃないかと話になって、うん、そうするとね、アルカイダでないね、反政府組織はないのかとって言って探したらあったわけですよ、うん、でこれこれと思ってそれで援助したわけですから、ね、うん、それが実はそのイスラム国なんですよね。IS だ。これあんまりひどいからね、アルカイダからも除名されたようなやつの集団にアメリカが金出しとったという、じゃあ何、そういうそのなんか敵の敵は味方みたいなことをやってるうちに一周して、敵になっちゃったっていう、そうそうそう、敵に援助しているようになっちゃったっていう政策を、それをまた自分で潰さざるを得なくなったというバカな話で、あれはだからブリンケンがね、が多分噛んでますよ。そういう人だとすると、判断をもう一つ信じていいのかどうか。そうですけど、いやあれだってバイデンだって同じですからね、彼は彼だってイラク攻撃賛成、それからシリアの時も半島側で、バイデンがおかしいの反対したのはね、湾岸戦争、あの時のクウェートを解放しようと、あれには反対してるんですよ。なんでかなと思うんだけど、あれはね、大義もね十分、賞賛も十分で、38カ国が参加してやってる時に、なんであいつ反対したのか、そう、いつもだからね、うまくいく方は、ね、反対してるんで、いや、そうそう、だんだん信じられなくなってきますけど、ダメな負ける方には反省するってバカで、いや、そうすると今のところ今映っているのは、昨日の段階で公表されている6人の、閣僚、日本で言えば閣僚にあたるような方たちの発表なんですけども、いずれも非常に正当的な判断で、こう、なんていうかしらね、任命されそうな方たちで、トランプみたいに身内を、娘を何とかにしたいとか、そういうのはなくて、非常に実務的に実力もありそうな人をこう並べましたってことになっているんですけども、ここからは、じゃあ中国にすごい強硬的に出るかとも思えないし、逆に言うと中国とすごく融和的になるかとも思えないっていうのが現状ですかね。多分そうでしょう。中国と、ね、対立するとしてもね、例えばね、台湾 の、一番その独立派みたいかと思われておる蔡英文女子だって、独立はしないという論者ですからね、現状維持が大事だと、その通りなんです。で台湾の世論調査だったら常に 85% ぐらい現状維持ですから、だからその台湾を独立させてとかいうことはできないわけで、トランプのね、あれを選んでおった国連大使なんか女性だったけども、それなんか演説をして
台湾を国連の、ね、正規のメンバーにするというわけですよ、うん、ということはつまり独立させるという意味だけど、もう台湾人がねんなことしようと思ってないんだから、うん、そうはできない。でましてね、僕は台湾と、ね、アメリカが戦争するって日本では、ね、希望を抱いてる人はあるけど、僕はそれならんと思いますよ。だってあの勝ち目がないもの、アメリカには、うん、あれはできますよ。あの海軍力は、まあ、圧倒的優勢だから、うん、しかもあんまり近海行くと危ないから、こうかなり遠い巻きに人を巻きにした形で、うん、海上封鎖をして、うん、輸出に妨害するということはできます。多分 できるけどもね、中国はね、食料自給率 100% なんですよね。で買ってるのは大豆だけで、これもアメリカに輸出してるから、マミカエルに大豆ぐらい買ってやらないと、で買うんで、あれ自分で作れないわけないんで大豆が、うん、でそれからエネルギーに関してもね、石油結構出ますから、今まあ、うん、今もう車があそこものすごく増えてるから輸入もしてるけども、しかし今でもね 80% ぐらいは自給ですよ。まあ、石炭がありますから、石炭が、そうそう、石炭大きい、そうそう、うん、そう、それから風力発電とかも結構やってるから、うん、だから 80% 自給率がありますから、うん、だから、まあ、いざとなったら後ろのロシアからでも帰るわけだからね、行く続きですしね。だから封鎖してみてもね、中国がそれで値を上げるとは思えない、うん、じゃあそれ、じゃあその上陸作戦をやってね、あそこ平定しようなんて、ってそれはとてもない、ね、日本は大あれシナ事変でね、あれ170万人ぐらい最後は投入、うん、140万か投入したんですが、初めは小さいと思ったけど結局うまくいかないから、どんどん増えちゃって、うん、で軍もやはり早くやめないといけないということを軍も言いながらも、結局どんどんやっぱ引っ張り込まれて、結局140万出したけども、それだって中国を支配できなくて、結局点と線しか確保できなかった。だから上陸作戦やってもダメ。だから爆撃したりね、ミサイル攻撃はできますよ、うん、できるけど、それはね、破壊はできるけども、それで中国を屈服させて支配することはそれだけでできないから、やっぱり陸兵がいって抑えないと、まあ ね、それはまあ、だってアフガニスタンだってイラクだって結局破壊はできたけども、うんうん、支配はできずに撤退することになりますよね、うん、そうなんですよ、同じですよね。だからアフガニスタンではね、うん、バカにしとタリバンにね、なんかチンペラ扱いしとったタリバンに頭下げて、とにかくなんとかこう名誉ある撤退を、なんとか名誉ある撤退にしてほしいという、うん、それからあれもダメ、イラクもぐしゃぐしゃにして結局逃げ出すしかなかったし、シリアも反政府、マサド政権は盤石で、うん、今も反政府政府軍というのはもう本当にトルコの国境の中に近い一角に追い込められてるというね、そういうことで、うん、だからアメリカこれ最近はその3戦3敗ですからね、うん、だから中国なんかでやったらさ、とてもじゃないということを考えると、日本が日本の中の一部なんだとは思うんですけども、うんうん、まあ、尖閣をめぐって中国とがっつりなんかやって、うん、そこに米軍も引き込んで、うん、そのあんなやつはやっつけろみたいな風潮はどう考えてもおかしい。おかしい。だってね、そのあれまるでね、ハワイ攻撃してね、そこだけでアメリカの船を沈めたらいいんだというような話で、それで終わるわけじゃない。日本が入るわけでね、うん、尖閣だけ取ってね、なんか仮に今奪還したとしてもですよ、うん、それで終わるわけじゃないんだから、その、そうです、第一幕に過ぎないん で、うん、で結局第三幕何かといったら、結局、まあ、アメリカがその爆撃したけど、向こうが手を上げないとかね、うん、上陸作戦して結局引っ張り込まれるとかね、うん、だからそういうことにならざるを得ないんで、そうするとね、そういうのが多分田岡さんのお話ずっと伺ってると、それがまあ客観的に見た米中の情勢であり、日本が取るべき道を考えるべき、この、うん、なんていうかしら、共通の知識だと思うんですけど、うんうん、そうならないまんま、うんうん、なぜかこの中国の外相が来て、うんうん、話し合いをしたっていうニュースの中でも、うんうんうん、トップに上がるのは尖閣について強く申し入れをしたが、言うこと聞いてくれなかったっていう、こういうなんか固い話で、で裏からこそっと、まあ経済協力やりましょうっていう話が出てるっていう、これ非常にいびつな形になってますよね。そうそう、非常にこの先を見ないね、感情の話であって、それは中国は TPP に入ると言ってる、うん、そうですよね、これはね、面白い話で、アメリカがもともと中国を締め出そうということでやったものが、うん、結局トランプがそれから離脱して、うん、でただ日本もちょっと関心なのは、それアメリカがいなくてもアメリカは、ね、自分たちで下がったらね、もう崩れるかと思ったら、うん、日本がちゃんと逆にそれを抑えて、うん、作っちゃってもちゃんと、でそれに今度は中国も入りますとなると、
アメリカは今度これはね対米包囲網になったわけです。だってもともと対中包囲網のために作ったんですよね。そうですよね。だからあれいろいろちょっとあのいろいろバリアがあるようにいろんな規制とかいろいろあるけども、うん、中国も本当入りたかったね、うん、そのバリアどんどん取っ払いましょうし、それから、うん、あのこちらが日本なんかもあんまりくぶしあの言っておいあの入れないのも変だから、むしろ入れた方が得だから、うん、だからそういうことになるかもしれない。でもあのこういう経済、山田さんがよく言うのはこういう経済協力機関っていうかな、うん、こういう同盟のようなものは結局経済力があるところがルールを作って他を支配して、はいはい、で支配さ利益を得るっていうふうになるのが普通であって、はい、このまま中国が入ってきたら、はい、その日本はなんか言い訳としては中国をルールに従わせるためにこの中に入れてるんだって言うんだけれども、うん、現状としてはそうはならないんじゃないか。どうかな。しかしね、うん、貿易関係なんかね、うん、両方とも得するから存在するわけで、片方だけが得してね、片方はそれ搾取されるだけと同盟関係、あのあれ貿易関係ないですかね、経済関係っていうのは。じゃあ今度ちょっと聞いてみましょうね。日米関係なんかでもね、日米関係とか日本がアメリカを搾取するだけに使ってるという話になっちゃうもん、うん、だけどそれアメリカ人はアメリカでね、それ日本のものを 買ってね、うん、でそれ満足するから売れるわけで、日本の車だって。なるほど。そじゃあお互いウィンウィンの状態でうまく回っていくのが経済的な経済関係基本的にそうでしょ。ウィンウィンでもそれだったら別に中国が、うん、あの RCEP に今度入りましたけども、はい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 、これが今度は TPP にも参加の意欲っていう宣言してますから、ここに入ってくるのも別に、いや別にダメだってことね、どうってこともないし、でそこにまた困ってアメリカも入ってきたらね、これ何のことが起きるか分からない。そうするとでもこれはある意味中国の公正なわけでしょ。そうですね、そうですね、公正というか、トランプがね、ドジをしたところにねまけさっと入ってきて、ね、そうこうなってみると、じゃあ日本はどうしたらいいんですかね。まあね、だから日本でのそのあのあの平和ボケ爆破が言うようなね、アメリカをこう煽ってね、中国と戦争させようになって、それもってのほかでね、日本にしてみれば経済的にも大打撃ね、それからあの多分ね、その日本から米軍が出撃することになるわけだから、当然向こうとしては日本を攻撃するのは当然の権利であって、ね、うん、国際法上も合法だから、それはどんどんやってくるでしょう、うん、日本はもうなすところなくて、もう一人によということは分かってるわけだから、うん、だからその尖閣で、ね、アメリカに戦争させるなんて言ったら、本当にね、僕は非国民というかね、なんかもう 国のこと何も考えたのね、バカがおるという、うん、なるほど。そうするととにかく戦争を避ける、仮に戦争をしようというふうにアメリカが言うようだったら、これを羽交い締めにしてでも止めるっていうのが日本の立場。そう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 、まだ羽交い締めする必要もなくて実はそのあれあの防衛協力の指針にはね、うん、その自衛隊でやりますと書いてあって、で自衛隊高校構想って書いてある、書いてあって、うん、で米軍はそれをあの補完支援すると書いてあるんだから、あれ本当はちょっとしたことしかしませんよという意味で、あれ言われてるわけですよ ね。だからそういう現実もちゃんとあのなんていうのかな、認識した上で、じゃあでもこういうふうに大きくなってきていて地域のリーダーになりますよっていうことをこう公然と言っている中国とどう上手に付き合うか、というのが首相の役割。そうですね、しかしそれがその中国の属国みたいにはな、あの多分日本はならないと思うな。多分あれじゃないですか、豊臣秀吉が政権取った時の徳川家康みたいなもんで、ね、結構実力を持ってるから。そうか、そうするとそういう立場でいればいいわけですかね。そうなんですよ、副社長とはしても相当有力副社長みたいな、そうだから分かりました。はい、ということであっという間にもう時間が経ってしまいましたけれども、あのバイデンが登場しますけれども、別に中国と特別融和的になるわけでもないですし、まあ今まで通りやっていくのかなというところが一つ今回分かったことです。と、もう一つまあ大きいのは、なんだかんだ言っても日本にとってはとにかく中国と戦争になる、日本が噛んで戦争になる、それからアメリカがさらにそこに出てくるなんていうのは、もう日本が存亡の危機に陥るっていう、そういう事態になるっていうことをよく考える必要があって、これを軽々に AAO のような言い方をする
一部の政治家の人たちとか、まあ、ネットの世界ではそういう動画も多いですけども、そういうものに乗るっていうことは私たち全員の平和安全そういう幸せのためには到底ならないぞっていうのが今日の結論になるかと思います。尖閣戦争なんてことありえないんだ。真珠湾あのハワイ戦争だけで済まないように、うん、それも日中戦争になるわけですからということを肝に銘じて、うん、今日の話は終わりにしたいと思います。また来月年末になりますがよろしくお願いします。